はいどうも皆さん、おはこんばんちは、クレイジー城下子のともいきでございます。はい、というわけで今回ですね、前回に引き続き乃木坂46公式スマホゲームアプリ乃木恋プレイしていきたいと思います。前回はですね、学校探索している途中で、終わりましたので、その後半戦といきたいと思います。じゃあ進むやっていきましょう。ウォーキングつうことで、おマーヤどうした、ハローエブリワン、My name is Maya Wada です。Maya Wada ですってね。どうしたどうした、急に英語学んで。え、それだけかよ、おい。挨拶か。おどうしたレイカタン、また。ん、話そう、ここは話そう、ときめきチャンス。正直もらえてないけど、さっき、あれ、これ会話、さっきも聞いたような気はするけど、まあまあいいや、こういうアイテムもらえるからね。じゃあ、進む。探索終わったらなんか一番端っこに授業ってあるけど、これは何、あ、授業すんだ。へえ、クイズの授業です。はいはいはい。騎士団に影響を受けて、あ、受けたメンバーによって結成されたバンド名は、あー、どっちだったっけこれ、多分乃木団かな。正解。 OKOKOK、 ありがとうございます、ありがとうございます。 OKOK、 ステージ評価、これ1問だけ毎回あれなんだね、こう言われるのね。お、授業評価。お、まるまる、やったね。両方まる、総合評価。Very good、 ありがとうございます。お、マーヤどうした。すごい、パーフェクトだね、ありがとうございます。でここで、まあ、戻る押せばいいのかな。そういうことだね、そういうことだね。で手に入れたちょっとね、あのアイテムを使ってみようか、レイカタンね。このゲーム結構ローディングは長いね。でもこうやって押したら光るから、その分暇つぶしがちょっとできるかなっていう。お、シークレットストーリー、女子校あるある。これあれじゃない？さっき見たやつか。じゃあスキップするか。誤って再でやり直してください。どうした？乃木恋バグったね。まあいいや、まあまあいいや、多分アイテムとかは消えないと思うから、まあいいや。とりあえずこっちの教室の方へ行ったらレイカタンがいる。でそのレイカタンにこの得た、さっきもらったほらこういうアイテムがあるから、ちょっとこれを使ってみようか。まずちっちゃいハートを送って、お、たまった。お、親密度アップ。お、解放、新しいストーリーが開放されました。恋の続きを始めましょうということで、ちょっと先進めてみようか。これ第1話、レイカはある朝突然に、進める、進めていきましょう。これ朝のことかな。レイカはある朝突然にね、乃木坂学園の芸能界に転校したばかりのとある日、とある朝か、俺は自転車で、学校通学路を走っていた。風が気持ちいいな。どいてどいて、危ない、後ろから来た自転車が追い抜いて、すげえな、レイカタン、タフ、お先、かわいい、かわいい、このお先もかわいいわ。自転車置き場にやってくると、さっきの女子が自転車を止めていた。同じクラスの桜井レイカタン、あいつもチャリ室なんだ。おはよう、おはよう、桜井がにっこり笑った。隣空いてるから止めれば。おう、ありがとう、優しいね。あ、君、うちの学校の生徒だろ。おつらい。おつらい。おお、結構なんか渡辺くんって呼んでくれてたのにつらい。あれかな、名札とかつけてたからかな。つけ忘れたらこういう感じになるのかな、対応がね。つらいね。悲しいね。制服を見れば分かるの。というか、俺のこと覚えてない。完全に覚えてないみたいだ。つらいわ。同じクラスの渡辺智之です。あ、そっか。転校生だっけ。自転車の前に学校の名前シールが貼ってある。お、ほんとだ。博士の忘れた。おっちょこちょいかな俺ね。自転車通学する人は、職員室に申し、あ、申請してうちの学校のシールを貼らないと自転車を決まり止められる。へー、ありがちだけどね、結構そういうのあるよね。ありがとう、教えてくれて。どういたしまして。じゃあバイバイ。お、バイバイ。だから同じクラスなんだってば。ちょっと悲しいね。うん、悲しいストーリーだったねこれはね。ちょいと悲しかった。うん、ちょっとね、ちょっとこう寂しさが残るよね。このストーリーにはね。
ちょっともう一個あるから使ってみようかね。お、クラスメイトからクラスメイトレベル2へ。全然進展してねえじゃねえか全然進展してねえわ。お、ちゃんとこう背景も変わるんだね。職員室の場所分かる、教えてあげるよと。あ、すげえ、そういうセリフまで出てくるね、ちゃんとね。他のなんか思い出とか、あ、報酬とかある。ほうほうほう、あ、こういうことね。あ、アンダー彼氏になると告白ムービーとかが手に入るんだ。ほうほうほう、いろいろあんだね。思い出、あ、そういうことね。こう振り返ることもできるよと。でギャラリーとかボイスとかムービーがあるわけだ。ほうほうほう、あ、結構いろいろあんだね。こういうのもね集めていきたいなと思いますけども、じゃあまずちょっとレベル上げてみようか一回。さっきね3つぐらいもらって、その3つの1個を使ってレベルアップしたからね、さっきは。じゃあやってみようかな。じゃあアピールで、これだね、このショー、アピール玉のショーを親密ラップ。そろそろ解放、あ、親密度5か5か5か。じゃあちょっとこの、いっそのことこれも使ってみようか。大。オッケー。お、めっちゃ上がる、めっちゃ上がる。すげえすげえすげえ。すげえ上がんじゃん。お、恋の試験。いいね、響きがいい。恋の試験が発生した。試験をクリアして、次の、あ、恋の続きを始めよう。何この恋の試験。すげえ意味深だね。渡辺君、明日は私と一緒に日直だから忘れんな。日直か。あれ、私も嘘だろ。すげえ忘れられんじゃん。うん、知ってる。大丈夫。知って、ちゃんとしてるよ。ちょっと不安になってきたから質問してもいい？うわ。何？ちょっと待って。桜井玲香が幼稚園の頃から通っていたな。うわ、マジか。にわかが出るわ。にわかが出る。これはにわかが出るぞ。1、カトリック系の女子の女子校か。で、2、キリスト系の教学校。で、3、浄土教系の女子校。リオンカトリック系の教、女子校だったってのは覚えてるっぽいのよ。でも、浄土系じゃなかったと思うの。多分カトリック系じゃねえな、これじゃねえのかなって思う。よっしゃー、よし、よし、にわか頑張ったにわか頑張った、よかった、あ、よかったよかった。はあ、一段落今のですごい体力使い果たした感あるわ。あー、よかった。とりあえずね、よかったよかった。お、桜井玲香のハート中ね。世界簡単だよね。お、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 簡単だ、だよなこれからもよろしく、わからないことがあったら何でも尋ね。おお、ありがとうございます。あ、これで終了なんだね。はいはいはい、そういうことか。親密度がこれで解放されると。ほうほう、親密度が上がって新しい、それは解放されました。恋の続きを始めよう。じゃあ行こうか、これね。おお、ホームルームの時間。学級委員の桜井が教壇に立っていた。生徒会長からのお知らせです。来週から1週間、朝の挨拶習慣が始まります。そこでクラスで1人、朝校門でみんなに声をかけて運動してくれる人を選びたいのですが、誰かやりたい人いませんすげえ噛むけどね。誰かやりたい人いませんか。教室はシーンと静まり返った。それでは誰か推薦したい人は。はい、かずみんどうぞ。あ、怖い怖い怖い、いじめの始め、こういうのやべえと思うぞ、絶対。これやだよ、これ何、いじめ、いじめ、いじめ、コミュ障の俺に挨拶担当とかやめて、やだわ。なんで。そうだよね、転校したけばかりだし、みんなに挨拶すれば早く学校に馴染めると思うで。いや、いいいいいい、かずみんいい、コミュ障俺コミュ障だぜ。コミュ障の俺にそれを任せるかね。いや、俺はやめとく。そう、朝弱いし、そう、リアルに朝弱いから俺。ほんと、いいんじゃないか、渡辺、やってみろ。ふざけんなよおい、クソ先行、ふざけんなよおい。マジか。では賛成の人は手を挙げてください。そう、少ないか、絶対俺のことあんま知らないか、みんな少ない。俺以外の全員が手を挙げた。ふざけんなよふざ
けんなよ、どうなってんだよ、女子の結束力異常かよ。それでは渡辺くんやってもらえますか。いや、ふざけんなって、もう、はい、分かったよ。もう、レイカタのためなら分かったよ。やるよ、もう。放課後の下校時間、廊下を歩いていると、桜井が俺を追いかけてきた。渡辺くん、来週から、挨拶週間頑張ってね。ああ、頑張るよ。いいよ、別に。やるよ、やるって言われたらやるよ、別に。それからこれ。何？もらってきたよ。自転車通学の、いいの？うわ、優しい、ありがとう。ちゃんとなさなきゃダメだぞ。いや、レイ方に怒られてえわ。マジやべえわ。このレイ方に叱られる感じ好きだわ。さあ、というわけで、いやー、これ、おクラスメイトさん、まだまだじゃねえか。俺全然クラスメイトじゃん。さあさあ、報酬が何？これは何？これ報酬とかはどこで受け取れるの？いやー、でもね、レイカタかわいいな。怒られてえわ、レイカタに。レイカタに怒られて、何これ。ランクアップ報酬なんかもらってるわ。あ、これもらったやつじゃねえわ。あ、もうすでにもらってんだね、多分ね、これで。お、声かけ運動頑張って、私も協力するから。いや、一応協力はしてくるんだよね。ありがとうね、ありがとうね。ほうほう、関係アップ、ランクアップ報酬がもらいました。な、これやべえ、バグった。怖い。あ、バグったんじゃねえな、これ。マイページに戻れば、さっき戻るってやったから俺が何回かなったんだね。だんだん仕組みが分かってきたよ。こっちじゃなくてこっちか、プレゼントの方だ。あ、これだこれだ。全員のハートはシミスは1個もらえるよってやつと、こっちのライブキャンディっていうのがもらえましたね。はいはいはい。はい、ということで今回はまあこんな感じかな。とりあえずだんだんちょっと、レイカタンのともね、何、信頼度もね、だんだんこう積み上がってきて、やっとクラスメイトレベル3という感じかな。まだまだですね、これからね、もう頑張って挨拶運動も任されたので、ちょっとレイカタンとのね、信頼関係を築いていけて、だんだんちょっと恋愛関係でね、ちょっとでも発展していけたらなと思います。はい、というわけで今回はこんな感じでございます。前回の、この乃木恋の実況とか、あと他の1回目、2回目、3回目が見たい、まとめてみたいって人はですね、再生リストとか、そういう URL を貼っておくので、下の動画説明欄に、そちらの方からね、よかったらまたチェックしてみてください。でね、よかったらチャンネル登録、高評価、コメントなんかもどしどしお待ちしております。そして最近ツイキャスなんかもね、やっておりますので、そちらの方でもぜひぜひ遊びに来ていただけたらなと思います。はい、というわけで、今回はね、動画こんなもんでございます。お相手はクレイジージョーカクロトモッキーでございました。アディオース。